こんにちは、エンディです。神奈川県の藤沢にやってまいりました。この藤沢に美味しいタイ料理屋さんがあるというのでやってきたわけなんですけれども、あまり藤沢は土地勘がないんで、まずはちょっと道を聞いてみたいと思います。その細い路地が分かりにくいんですか？ハンコ屋さんがね、ここに ありまして、ハンコ屋さんの次の路地に入っていただきたいです。一方通行の出口、ハンコ屋さんのところは車が入れるんです、はい、そうでなくて、行かれるのは、はい、一方通行の出口の道を入っていただきたいんです。車なんかが出てくる方へ。ちょっとそこのところがですね、説明するのが難しくてですね、ここからですね、もう物の向こうの距離ですから20メーターだとかそのぐらいなんですけど、このタイ料理屋さん行ったことありますか？ありません。美味しいですか？美味しいです。おー、美味しいんですか？結構有名です。有名ですか？浜銀と西海さんのところまっすぐ行っていただくと信号があるんですね、大きい交差点、はいはい、で、そこをここにまた横断歩道があるんで渡っていただいたら左で、ちょっとこれ今省略してるんですけど、ずっと左行っていただくとハンコ屋さんがあるんですよ、はい、で、ハンコ屋さんの道を入ればもうすぐ着きます。ありがとうございました。いや、結構ね、藤沢のおまわりさんは親切ですよ。いい人多いね、おまわりさん。で、ここの道をまっすぐ行ってハンコ屋さんがあるらしいんですよね。ハンコ屋さん21なんとかって言ってたから、この信号じゃ渡ります。ハンコ屋さんがどこだろうね。ハンコ屋さんないね。山内精肉店があって、あ、カフェおしゃれだね、いい感じ。484カフェってありますよ。で、センチュリー21があって、そしてですね、次これだよな、ネットルーム、漫画喫茶、リラクゼーション、そしてこの次にあるのが、あ、魚屋さんね。魚屋さんがありました。お、なんかね、藤安食堂っていう、なんかいい感じの食堂ありますよ。で、あ、今川焼きですよ。今川焼き1個100円だって。おいしそう。生地に卵を使用しておりません。あれ、卵を使った方が美味しいと思うんだけどな。アレルギーのかな。あ、これこれ、このハンコ屋さん、このハンコ屋さんのここじゃなくて次の道を右って言ってたね。カフェアロマ、この次の一通、ここを入るらしいですよ。暗いね、これね。聞かなかったら絶対この道行かないですよ。怖いもんだって、真っ暗。行きます。暗いね。フッサを思い出しますね。フッサのあのタイ料理街ね。あ、夢花っていうスナックがありますよ。スナック夢花。そしてありました、センスック、いい感じ。おー、これ絶対これママでしょう、間違いなくね。これがママですよ。はい、目に焼き付けて、目に焼き付けて入ってみましょう。こんにちは。来ちゃいました。
ワイワイタイランです。あー、サワディーかー、こんにちは。こんにちは。あ、あの入り口とそっくり、写真そっくり。え、本当？来ましたよ。ワイワイタイランドです、サワディーかー、サワディーかー。マーコンディオラか。マーコンディオか。あの今日ね、プレオはね、お休みなんです。あ、本当？そう、僕一人で来ました。あ、本当ですか。はい。ありがとうございます。ね。でしょ。ボリカンディですよ、ワイワイタイランド。いいでしょ。優しいね。優しいですよ。でね、おまわりさんがね、はい、ここのお店美味しいって言ってたよ。はいはい、若い人。ああ。いいね。ここに来るの難しいですか。難しい。難しい、あの難しいが初めてお客さんが、すごい難しいなって。本当、入り口は看板ないじゃないですか。そうだね、看板ないと、あとね、入るすぐ見えないでしょうね。そう、なんかね、怖いの暗いから、そうそうそう、え、合ってるのここみたいな。そうそうそう。 でもね、おまわりさんが、あのハンコのお店、スタンプのお店の次だよって教えてくれたから、あそこの警察優しいね。あ、そうそう、藤沢やね、優しい、優しいね。そうそう、厨房来ちゃいました。こんにちは。よいしょ。今ね、メニュー見たんですよ。はい、これすごいね、渾身の一皿、はい、プーパッポンカリーだって。これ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 。これすごいね。これ誰がメニュー作ったんですか。スーさんです。スーさん上手。あ、こんにちは。お名前は。さん、私マムです。マムさん、はい、マムさんはここで何してるんですか。コックさんですか。ヘルパー、ヘルパー。ヘルパー。美人ですね。かっこいいですね。ありがとうございます。本当ですか。本当本当。はい。おじいちゃん。おじいちゃん。いない、今は。マムがいる。あ、そうなんですか。マム面倒見ながらやるの。私孫いるんですか。いる。3歳。え、娘はいるの？娘いますよ。娘はここは来ない。こちらは娘じゃないの？違う違う。あ、じゃないんだ。すごいね。あとね、気になったのが、スーさんの食前酒ってあるの？あります。スーさんのお酒？はい、あります。すごいね。あります。美味しいの？美味しい。スワシベットは知ってる？え？スワシベットは。スワシペットは、あ、トラが11匹。そうそうそう、あ、聞いたことある、聞いたことある。そうそう、それそれ。本当？あと他もあります。本当？他、ちょっと、じゃあちょっとだけ、ちょっとだけお願いします。はい、お願いします。ちょっと閉めます。うん、はい。うわ、美味しそうだね。はい、じゃあお願いします。8分間も。そう、8分間。กับข้าวค่ะข้างใต้กับข้าวใส่เส้นนี่นะคะอืมดีค่ะกับเป็ดฝาอืม上手これ上乗せるの
乗せて、でもう一回蓋閉める。で3分ぐらい。はい、バター。中、中、朝日もうに中ごめん、ごめん。これ野菜、うん、最後に乗せるの、うん、光ってる。そう、シルクみたいだね。うん、そう、ここ入れて、エビが3個も入ってるんだ、すごい。そう、エビ3個入ってます。3ตัวแค่นี้โอเคน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะกินกับอะไรก็ได้ใช่ใช่ใช่今日のメニューを作ってくれたスーさんです。はい、すわりか。エビが3匹入ってるんですね。エビ3匹入ってますよ、はい、うわ今日ね作るのをずっと見てたんですけどずっと見てたけれども、はい、もうね手抜きなしでねもう最高ですよ。もうずっと火加減見たり、はい、こうパカッパカッと見たりね。はい、そうですね。はい、作り方も説明していただきました。はい、では早速食べてみたいと思います。はい、ありがとうございます。どうぞ。あれ、これは何ですか。これは、はい、スワシベットワ、トラ11匹。トラ11匹、はい、うん、で、マヨムドーン。マヨムドーン、はい、うん、ドーンだから漬物ですか。そう、漬物をね。タイはこれ、これそう、マヨムドーン。マヨムドーン、ケンカラオドーンやーか。ラオドーンやー、これを飲みながら、そうそうそう、食べる。そうです。ほんと、はい、どう、ちょっとじゃあ食べてみるね、1個ね。はい、かぼちゃみたいだね。いただきます。全部食べていいの。飲んでから、飲んでから、飲んでから食べれるね、はい、うん、飲んでから、そう、カムカムぐらい、うん、あ、うん、おいしい、うん、アロエ、うん、梅干しみたいな感じだね。そうそう、梅干しみたいな、うん、コリコリ小梅、はい、うん、はい、うん、あ、あ、これ飲みやすいね。飲みやすい。これなんで鳥じゃなかった、虎が11匹なんですか。虎11匹だから、うん、強い感じ。強いとか、いろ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 生えてるんでね、ハーブで、うん、うん、だからなんか元気になる感じ、ね、元気になる。そう、飲んで朝起きたからすっきり、うん、元気。ほんと朝すっきり。サバイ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 、ありがとうございます。あ、じゃあ食べてみますので。はい、どうぞ、おじゅっくりで。はい、うん、クンオプンセン食べてみたいと思います。このソースと一緒に食べた方がいいって言うんですよね。どうしよう、ちょっと今ね中がどうなってるかをご紹介しましょう。こうちょっとね、エビ、うわー、これすごいね。なんかシルクみたいですよ。ちょっとね、そしてエビ、はい、来ました。そしてですね、この、ソース、タレを、もう2つか3つでね、皿がいっぱいで、それにプラス食べ皿があるともう、行ってみましょう。よくね、このタレ運泉をなじませて食べますよ。これは美味しい、これは美味しい、うん、もうね、運泉が、なんだろうこれ、スルスルってこう入ってくるんですよ。なんかね、スムースアズシルク、ほんと
スーさん、はい、アロイか、ほんと美味しい、これこれは合格ですよ。これは文句なし。これは美味しいね。まだまだあるんですよ。多分今の量の3倍から4倍ありますね。いっちゃいました。まず野菜いきますよ。野菜いって、うわー、これはすごいね。そしてこのタレをかけるという、おー、ラー、ラーですよ。わー、いただきます。これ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 ですよ。うわー、美しいねこれ。これは最高だ。なんか不思議なんですよ、今日ね、食べた後もうナムライライ、こう普通ね、食べる前にこう唾とかが出てくるんですけど、食べてからこう唾が出てくるっていう、不思議だねこれ。通常のメニューに加え、コックのスーさんが皆さんに食べてもらいたいと思ったものを随時掲載しています。それがこのクンオプンセンですよ。これこれこれ、おいしいね。これはね、あのこちらに来たら欠かせないメニューですよ、うん、もうね、箸は使わず手でいっちゃいましょう。手で これを取って、足をこう取ってですね、バリバリバリと、でいきます。そしてトラ11匹。合うね、合う合う。じゃあ今日はどうもごちそうさまでした。ありがとうございました。ここにか、はい、また来ます。はい、どうも待ってます。バイバイ。あ、美味しい、本当に美味しい。絶対ここおすすめですよ。また来まーす。バイバイ。あ、まだいた。気をつけてね、雨降ってる。オッケー。はい、どうも。